The Samurai Ken's Channel。 こんにちは、サムライケンです。この頃ですね、またまた再確認しましたね。 EUE はこれですね。いつでもどこでも吹いて楽しい、音色もいつも綺麗な音が出てくれますしね。ということで今回は EUE を使ってスティングの名曲 Fields of Gold、 これを演奏したいと思います。まあ、私事で言えばですね、このスティングという人の曲はほとんど知らなかったんですね、恥ずかしながら、ね、私の好きなトランペッターであるクリス・ボッティと共演している動画を見て、スティングを初めてこう、あ、これがスティングかと、私最初グループかと思ってたんですけどね、まあ、そのスティングを見て、あ、それからちょっと調べてみましたら、なんとね、なかなかいい曲を作ってるんですね。で、特にあの私が洋画の中でベスト5に入る映画のレオン、この映画の中で使われている曲もスティングが作った Shape of My Heart というね、綺麗な曲です。あとはですね、まあ、Englishman in New York とかですね、これも確かソプラノサックスのね、ジャズプレイヤーがその中で吹いてましたけどもね。ということで、まあ、この頃はですね、その3曲のバッキングトラックをね、カラオケトラックをね、一生懸命作ってるところだったんですが、やっと今回のフィールズ・オブ・ゴールドが完成したんで、じゃあとにかく EUE-USB で演奏してみようということで、今回この動画を作ってみました。まあ、この曲の内容としてはですね、まあ、メロディー綺麗ですね。で、その内容は大麦畑、まあ、黄金色の畑ですね。その中で織りなすってちょっとね、合ってるかどうか分かりませんが、ここでの表現に、まあ、恋人たちの曲ですね。今回はそのメロディーは、まあ、いつものようにケニー G VST のソプラノサックスの音源と、それからもう一つ、ロジックプロについている、ペルーのパンパイプ、あの笛ですね、そうですね、サイモンとガーファンクルのコンドルは飛んでいくとかね、そういう曲で確か使われてたと思いますが、あのパンパイプを使ってメロディーを演奏しました。で、この曲はですね、まあ、メロディーがとても簡単ですから、ぜひあの皆さんもね、この曲をトライしてもらいたいなと思ってます。で、その時に、私の音楽専門チャンネルであるサムケンミュージック、この中に、カラオケトラック、バッキングトラックをね、公開しておきますので、ぜひそこをご覧になって一緒に、演奏してみてはどうでしょうか。ということで、今回私の演奏曲は Fields of Gold、 どうぞ。